はい、森ちゃんこんにちは。こんにちは。ジムからの流れなんですけど、はい、はい、またやってきました。やってきました、湘南銀河大橋ゴルフ。はい、いつもありがとうございます。ありがとうございます。なんでずっと笑ってるんですか。笑い上手なんです。はい、どうぞ。はい、今回は、はい、ちょっとまた教えてもらいたいことがありまして、はい、ドロー、うん、ではなく、ドローではなく、ドローではないです。はい、まあ、ドローはなんか結構ありきたりなんで、はい、結構出尽くしてると思うんですよ。はいはいはい、フェードの打ち方を、フェード、はい、はい、まあ、ちょっと簡単に、簡単に、はい、教えてもらいたいな。めちゃくちゃ簡単ですけど大丈夫ですか。大丈夫です。僕ができるぐらいで。できるぐらいで承知しました。はい、ありがとうございます。ちなみに持ち球ってドローです。逆なんです。使っちゃったらごめんなさい。そうですね。じゃあ早速やってみましょうか。はい、よろしくお願いします。打つ前に何かありますか、ポイントみたいな。ポイントは2つ。はい、1個がフェース面は落としたい場所に向ける。なるほど、落としたい場所に、落としたい場所、まあ、ピンならピンで大丈夫です。でもう一つが、自分は打ち出す方向に向くっていう、この2つですね。あ、なるほど、打ち出したい方向ってことですね。そうです。あ、まあ、じゃあそうすると自然にやっぱこうフェードのイメージをするから、フェースよりは落としたいとこよりは左を向くということになります。わかりやすいです。わかりやすい、よかったよかった。、はい、ちょっとそれで打ってみますね。ちなみに落としたいところ、なんか目標物とかあるんですか。そうですね、200の看板の方。200の看板、はい、はい、で自分は300の方を向く感じかな。300、ああ、そうか、ごめんなさい、ちょっと広いんであれなんですけど、そうに向いてただ打つ。お、すげえっていう感じ。ちょっと予想以上に曲がりましたけど、うん、でもね、フェードなんで。そうです、そうです、これだけなんですよ。もうちょっと打ちましょう。いやいや、打ちますけど。あ、うまくいったな。ほら、すげえ簡単そうに打ちますね。めちゃめちゃ簡単なんですって。グリップ変えるとかじゃないんですか。グリップは変えなくて大丈夫です。大丈夫、全然問題ない。なドローのやつを見てたら、はい、やっぱグリップ結構変えるの多いじゃないですか。はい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 、はい、したら、まあ、右はなくなったんですけど、はい、左しか行かなくなっちゃって。つかまりが良くなっちゃった。グリップを戻せばいいのかと思ったんですけど、はい、そうではないんです。そうではないですね。全然グリップでも大丈夫、それだけです。いや、こんな簡単打てんのか。そうなんですよ。終わり。あと、もう一個意識することとしては、スイング軌道としては、まあ、振る方向ですね。振り方は、まあ、真っ直ぐっていうか、自分の体の向きに沿って振っていくっていうことは意識してもらいたいなという点ですね。ほら、フェードしか出ない。すげー。この曲がり幅は、はい、そのちょっと調整していくって感じなんですよ。そう、自分の向く方向とフェースと自分の方向と、うんうん、で調整していくっていう感じです。なるほど。あ、いいじゃないですか。いいですね。え、結構内訳とかされるんですか。内訳すること多いですね。やっぱコースの形状によって変えていくことは多いですかね。そうです。あると楽ですよ、打ち明けられると。分かってるんですけど。
ミスしちゃうじゃないですか。いろいろ細かいこと考えすぎなんですよね。そう、なんかそう、今のだと分かりやすい。分かりやすい。めちゃめちゃ分かりやすい。ちょっと試してみてください。超簡単。ああ、ちょっと。でも私もともとフェード打てなかった人なんです。それでも打てるから大丈夫です。これってあれですか、引っ掛けとか出ちゃう人もこのやり方だったら出にくくなるんですか。引っ掛け出る人、また出にくくはなりますね。ただ普段の練習ではあんまりやってほしい。引っ掛けを直す練習方法としてはしてほしくないかな。応急処置として、ちょっとその日出ちゃったって。そうです、そうです、そうです。ラウンド中にちょっと直したいなっていう場合であれば全然使っていただいて大丈夫なのかなと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。じゃあちょっとそんな感じで、はい、まあ、分かりやすくっていうのは今回テーマなんで、はい、短く感じですね。短く、はい、ぜひフェード打ちたいよとか、打ちたいよちょっと引っ掛けちゃったみたいな時は、はい、これをやってもらえばいいかなと、はい、思います。そうです。ありがとうございます。ありがとうございました。